เรามีเกิร์กลุ่มน้องใหม่นะคะจากฝั่งญี่ปุ่นมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรู้จักกับพวกเธอเลยค่ะถึงแม้ว่าในช่วงหลายปีมานี้กระแสะบันเทิงเกาหลีจะมาแรงในไทยแต่ทว่ากระแสะญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้จางหายไปยังคงมีคนรักญี่ปุ่นอย่างเหนียวแน่นส่งผลให้ปีนี้มีการจัดงาน Japan Festa In Bangkok เป็นปีที่1ิแล้ว แถมยังมีงาน Japan Expo in Thailand เป็นปีแรกอีกด้วยแต่ที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆมากเป็นพิเศษก็คงจะหนีไม่พ้น4สาวเกิร์ลแบนดวง l a เวนเดอร์ที่มาโชว์ในงาน Japan Festa เนื่องจากมีหัวหน้าวงคือธนกะเรนะอดีตสมาชิกวง Morning Musume จึงทำให้มีฐานแฟนคลับเดิมตามมาสนับสนุนวง l a เวนเดอร์นั่นเองเรนะก็ยังเป็นเรนะอยู่เหมือนเดิมอะค่ะโอซากนะ サワディーカー、ーラベンダーです。ボーカルの田中麗奈です。ボーカルの岡田真里奈です。はい、ギターの魚住由紀です。はい、同じくギターの宮澤マリです。当たり前のように。大人として扱わな、ね、い。はい、えっ、ー、と、最初に空港で、まあ、あのタイのファンの方々が待っててくれて。 本当になんかこう叫んでくれてね、名前を。ここ知ってくれてる人がこんなにたくさんいるんだっていうのと。やっぱりこう、そういう。なんかちょっとスターになった気持ちになりました。<laughs> はい、ラベンダーは。えっと、ツインボーカル、ツインギターといって。他のバンドの。感じにはない。ハモリが、ギターもボーカルも。 ハモっっててるバンドになってますすそうですねやっぱ初めはあのカバーアルバムから始めたのでなんかこうやっぱカバーもいいけど「早くラベンダー」のオリジナル曲が聴きたいっていう声がたくさん。 あったんですけどやっぱ最近はオリジナル曲もいっぱい増えてきてアルバムも4月に出したり11月5日にもまた新しいアルバムを出せるっていうことが決まってるのでなんかファンの方たちからはやっぱりこうどんどん新しい曲が聴きたいとかそういう曲が増えだしてからライブがもっと楽しくなったよっていうのは言ってもらえますモーニング娘。の時とは全然なんかこう違うので なんでしょうねこれを持っていこうとかはないんですけど田中玲奈は田中玲奈でいいやと思って「そのモーニング娘。」でアイドルしてた時も今バンドになったからといってなんか全然「こうモーニング娘」時代のパフォーマンスをやめたわけでもないのでなんかこう「田中玲奈」っていうジャンルでやってたみたいなチャンラックンかー「モノ29」 ครับพี่แป้นครับ